レゾナンス版デミレオン、風見の坂。第一章、風の通り道。その町には、地図に名前のない坂があった。もちろん、市役所の古い台帳を探せば、何かしら正式な通り名は書かれているのかもしれない。けれど、町の子供たちは誰もそんな名前を知らなかった。パン屋の角を曲がり、青い雨どいの家の前を過ぎ、石段を37段登ると、急に視界が開ける。その場所を、大人たちはただ上の道と呼び、子供たちはいつからか風見の坂と呼んでいた。風がよく通るからだった。下の通りでは洗濯物も動かないような午後でも、そこへ行くと、髪や襟や紙切れが不意に吹き上げられる。家々の屋根は緩やかな斜面に沿って重なり、赤いもの、茶色いもの、灰色のものが、古い玩具箱を倒したように下へ下へと続いていた。煙突があり、狭い路地があり、窓辺の鉢植えがあり、ずっと遠くには、塔とも山とも言い切れない淡い輪郭があった。それが何なのか、少年は知らなかった。町の者も、よく知らないらしかった。ある大人は古い修道院の塔だと言い、別の大人は隣町の天文台だと言った。学校の教師は、あれはただの丘だと言ったが、丘にしては輪郭が細すぎるようにも見えた。雨の日には消え、夕暮れにはかえって濃くなった。月の出る夜には、何かがそこに立っているようにも見えた。少年は、その場所をよく通った。学校から家へ帰る道には、二通りあった。一つは人通りの多い道で、肉屋の前を通り、噴水のある広場を抜け、時計屋の店先を曲がっていく。もう一つが、風見の坂を経由する道だった。石段を登りきると坂の頂上で視界が開き、反対側へ降りれば、やがて家のある通りへ続く。近道というほど近くもなく、遠回りというほど遠くもない。友達と一緒なら前者を使う。一人で帰るとき、なんとなく後者へ足が向く。そういう道だった。その日も、少年は何も考えずに坂を登っていた。カバンの中には、借りたまま返していない挿絵入りの冒険譚が一冊入っていた。学校の帰りに友達が貸してくれたもので、表紙には、剣を持った少女と、黒い翼の男が荒い赤飯画のように描かれていた。少年は昼休みに少しだけ読んだが、続きが気になっていた。家に帰ったら宿題の前に読むつもりだった。坂の途中で、風が吹いた。少年は反射的にカバンを押さえた。中の本の角が、布地を押し上げた。顔を上げたとき、坂の一番上に、誰かが立っていた。少女だった。年上に見えた。けれど、大人ではなかった。長い髪が、風に流れている。髪色が紫色に見えたのは、夕方の光のせいかもしれない。服は濃い青か、深い紫か、その中間の色だった。肩のあたりに白いリボン状のものがひらめき、その濃い衣装の下から覗く白い裾が、風にかすかに揺れていた。少女は、街を見下ろしていた。こちらを見てはいなかった。少年は足を止めた。その姿を見た瞬間、何かを思い出しそうになった。いや、思い出すというより、まだ経験したことのないはずのものを、昔から知っているように再認識するような気がした。日曜の午後、ラジオ劇の中で、まだ訪れぬ異国へ通じる扉が開くような語りを聞いたとき、古い本の挿絵の片隅に、本文ではまだ語られていない城を見つけたとき、駅前掲示板に貼られた旅芝居のポスターの、こちらを向いていない姫の横顔、あるいは、ギュスターブ・モローの出現に描かれたサロメのように、自分の見ているものが現実なのか幻なのか、本人にさえわからなくなっているような立ち姿。教会の壁にかかった聖人画の、金色の輪の奥にある、言い当てられない遠さ。フラ・アンジェリコの受胎告知のマリアが、目の前の天使ではなく、その言葉のさらに向こうを受け入れているように見える、あの静けさ。美術室の棚にあった画集に載っていたラオコーン群像の写真、バチカン美術館にあるという、古代ギリシアの大理石彫刻、プリニウスが称えたロドスの彫刻家たちの作とされ、ローマの土の下から掘り出された時には、中央にある父親の像の右腕が失われていたという。後に、その失われた腕らしい、曲がった大理石片が見つかることになるが、少年はそんな来歴を知らなかった。その腕は天へ伸びていたのか、普通に耐えるように背後へ折れていたのか、
後の人々はそこにまで意味を探した。少年が知っていたのは、神官ラオコーンと2人の息子が大蛇に絡め取られる3つの肉体には、どこへ目を向けても別の痛みがあり、全体を見ようとするほど視線が定まらなかった、ということだけだった。先生が、これは有名な作品です、と言ったのに、なぜ有名なのかを聞いても理解できず。それでも目だけは、そこから離すことができなかった、あの感覚。少年の足が、石段の途中で止まった。心臓が一拍、余分に打った。見てはいけない、と思った。そう思った理由はわからない。少女が怖かったわけではない。しかし、坂の上の少女には、ただ立って景色を見下ろしているだけのその人物には、人の形を借りて、別の奥行きがそこに立っているような気配があった。見ようとするほど、輪郭が定まらない。そういう質のものが。だから少年は、目を伏せた。そして、そのまま通り過ぎた。坂を降り、家に帰り、夕食を食べ、宿題を広げ、挿絵入りの本を読んだ。けれど、文章も絵も頭に入ってこなかった。剣を持った少女も、黒い翼の男も、紙の上に印刷されたものに過ぎなかった。さっき坂の上に立っていた少女の方が、まるで誰かが実際に描き間違えた世界から、一人だけはみ出してきた絵のようだった。少年は、夜になってからカバンを開けた。本の角が少し折れていた。そこに、坂の風の匂いが残っているような気がした。第2章、誘引。翌日、少年は風見の坂を通らなかった。通らなかったのは、偶然ではなかった。彼は自分で別の道を選んだ。肉屋の前を通り、噴水のある広場を抜け、時計屋の店先を曲がる道だった。その道には友達が多く、買い物帰りの大人も多く、犬を連れた老人もいた。いつもの街だった。安全な街だった。けれど、広場の噴水の水面に、風見の坂が映っているような気がした。もちろん、そんなはずはない。噴水からあの坂は見えない。少年はそれを知っていた。それでも、水面の揺れを見ていると、坂の上で髪を揺らしていた少女の姿が、ほんの少しだけそこに混ざる。少年は早足で家に帰った。3日目も、別の道を通った。4日目の朝、彼は学校へ行く前に、カバンの中の挿絵入りの本を友達へ返した。もう読んだのか。友達は言った。読んだ。少年は嘘をついた。どうだった？よかった。それも嘘だった。本当は、途中からほとんど覚えていなかった。誰が敵で、誰が味方で、どんな魔法が出てきたのかも曖昧だった。ただ、坂の上の少女を見てしまった後では、ページの中の不思議は、どれもよくできた約束事のように見えた。昨日までなら胸を躍らせたはずの場面が、髪の匂いしか意識に入ってこなくなっていた。その日の放課後、少年は風見の坂へ行った。行こうと決めたわけではない。気づいたら、パン屋の角を曲がっていた。青い雨どいの家の前を過ぎ、石段を登っていた。37段目に足を置く少し前から、心臓が速くなった。坂の上には、誰もいなかった。いつもの場所だった。屋根が見えた。煙突が見えた。遠くに、塔とも山とも言い切れない薄い輪郭があった。風は吹いていたが、それはただの風だった。少年は、その場所に立ち尽くした。腹が立った。誰に腹が立ったのかはわからなかった。少女にではない。自分にでもない。あるいは、そこに何かがあるはずだと思ってきてしまったこと自体に、腹が立ったのかもしれない。彼はしばらく立っていた。誰も来なかった。坂を降りる頃には、風は止んでいた。第3章、不規則な報酬。それから、少年は何度か風見の坂へ行った。行くたびに、少女はいなかった。行こうと思って行くと、いない。会えるかもしれないと思って角を曲がると、いない。今日はいるはずだと、理由もなく胸が騒ぐ日に限って、いない。やがて少年は、自分がバカなことをしていると思い始めた。見たのは一度だけである。あの日の夕暮れが、たまたまそう見せただけかもしれない。紫に見えた髪も、濃い青に見えた服も、夕日の加減だったのかもしれない。そもそも本当に少女だったのかどうかも、今となっては自信がなかった。大きな町からたまたまその時だけ来ていた、着飾った大人が立っていたのかもしれない。
あるいはそんな素敵なものですらなく、ただの洗濯物か何かだったとか。古い街灯と、そこに絡まって風に揺れる布が、たまたま人の形に見えただけかもしれない。そう思おうとした。思おうとすればするほど、記憶の中の少女は鮮明さを増すようであった。そして、少年が本当に忘れかけた頃、少女はまたそこにいた。その日は雨上がりだった。石畳は濡れ、屋根は黒く光り、街全体がいつもより低く沈んで見えた。少年は図工の授業で使った絵筆を新聞紙にくるんでカバンに入れていた。放課後に友達と少し遊び、帰りが遅くなった。風見の坂を通るつもりはなかった。近道をしようとして、たまたまそちらへ来ただけだった。坂の上に少女がいた。前と同じだった。長い髪。風にひらめく肩の白いリボン。街を見下ろす横顔。遠くを見ているのか、遠くのさらに奥を見ているのかわからない目。少年は足を止めた。今度こそ見ようと思った。前は目を伏せた。逃げた。だから、わからなくなった。今度こそ、はっきり見る。顔を、服を、目を、髪の色を、ちゃんと見る。そう思ったのに、少年は見られなかった。視線を上げる直前で、胸の中に冷たいものが降りてきた。見たら戻れない、という言葉にならない感覚だった。坂の上の少女は、ただ立っているだけである。こちらに手を伸ばしてもいない。読んでもいない。なのに、見た瞬間に、何かに署名してしまうような気がした。少年はまた目を伏せた。濡れた石畳の上で、自分の靴だけを見た。風が吹いた。少女の髪が揺れる気配だけが、目を伏せた少年にも分かった。彼は、そのまま坂を通り過ぎた。角を曲がってから、振り返った。もう誰もいなかった。その夜、少年は眠れなかった。目を閉じると、見なかったはずの少女の横顔が見えた。見なかったからこそ、余計に見えた。顔の細部はわからない。けれど、わからない部分に、いくらでも美しい線を足すことができた。それが、取り返しのつかなさの始まりだった。少年は、自分が見たかったのは少女ではなく、少女が目線の先に見ていたものなのではないかとも思った。坂の上に立てば、わかるのだろうか。彼女が何を見ていたのか。何をそんなに静かに、何をそんなに長く、見つめていたのか。第4章、不在の遠近法。その日から、風見の坂はただの横切るだけの道ではなくなった。少年にとって、そこは行き先になった。学校から帰る途中で、彼は必ずそこへ寄った。雨の日も、曇りの日も、風のない日も、少女はいないことの方が多かった。むしろ、いない日ばかりだった。けれど、いないことは、もう失望ではなかった。いないということそのものが、彼女の存在を証明しているような気がした。いつでもいるなら、ただの人間だ。探すといないから、そこにいる。そんな変な理屈が、少年の中で少しずつ本当になっていった。彼は、その坂について調べ始めた。学校の図書室で、古い町の写真集を見た。100年前の風見の坂が写っている写真があった。石段は今より荒れていて、手すりもなかった。けれど、坂の一番上に、人影が写っているように見えた。小さすぎて顔はわからない。長い髪の少女にも、黒い服の婦人にも、ただの影にも見えた。次のページには、祭りの日の写真があった。坂の上には旗が立っていた。旗の白い布が風でなびいている。その布の形が、肩からひらめくリボンのように見えた。少年は写真集を閉じた。家に帰ると、彼は紙に坂の絵を描いた。屋根、煙突、石段、遠くの輪郭。坂の上に立つ少女を描こうとしたが、うまく描けなかった。顔を描くと違う。髪を描くと違う。服を描くと違う。目を描こうとすると、なぜか記憶の焦点が定まらない。結局、彼は少女を描かず、坂だけを描いた。下から坂を見上げる絵を描いた。次には、坂の上から街を見渡す円形を描き、その手前に、頂上の狭い石畳を、誰かが立つはずの空白として残した。それは、カスパー・ダービト・フリードリヒというドイツロマン主義の画家が、何度も描いた構図に似ていた。広大な山や海や霧を前に、
一人の人物が背を向けて立っている。リュッケンフィギュールと呼ばれるその後ろ姿は、風景そのものよりも、風景を見ている者の内側を画面に呼び込む。誰かがこちらへ顔を向けないだけで、ただの景色は、急に祈りや不安や頂上の気配を帯びる。少年は、その画家の名前も、その呼び名も知らなかった。ハンマースホイの絵に描かれる後ろ向きの人物が、静かな部屋の奥に、誰にも触れられない沈黙を生じさせることも知らなかった。ただ、坂の上に残されたその空白だけが、かえって彼女の形に近いような気がした。ある日、同級生がその絵を見た。これ、どこ？ただの坂。同級生はすぐに興味を失った。少年は安心した。誰にもわからなくてよかったと思った。同時に、誰にもわからないことが少し誇らしかった。彼だけが知っている。彼だけが見た。彼だけがあの場所にいる誰かのことを考えている。それは誰かを好きになることとは全く別の回路から来ていた。フィレンツェのサンタクローチェ聖堂を出た後に、石畳の上で足元が揺らいだ体験を自ら記し、その名が後に医学的症例として使われることになった作家、スタンダールが書いたあの感覚、芸術によって圧倒されるというより溶かされる感覚に、少年が坂の上で受けたものは近かった。彼女に近づきたいのではない。話したいのでも、何かを尋ねたいのでもない。ただ、彼女が見ているものを自分も見たい。彼女が立っている場所に立ちたい。その気持ちが日を追うごとに強くなった。第5章、無限園。その午後、街には妙な風が吹いていた。洗濯物は動かない。木の葉も揺れない。けれど、耳の奥だけがざわつく。授業中、窓の外を見た少年は、遠くの空がいつもより白いことに気づいた。雲があるわけではない。ただ、光だけが白かった。先生が黒板に何かを書いていた。文字は読めた。意味は頭に入ってこなかった。放課後になると、少年は誰とも話さず教室を出た。カバンを肩にかけ、廊下を歩き、学校の外に出た。友達が背後から名前を呼んだ気がしたが、返事をしなかった。風見の坂へ向かった。パン屋の角を曲がる。青い雨どいの家の前を過ぎる。石段を登る。一段目、二段目、三段目。彼は、今日はいる、と思った。なぜそう思ったのかはわからない。けれど、わかった。坂が、いつもより静かだったからかもしれない。屋根の色が、見慣れた街の色ではなく、古い絵本の中の色に見えたからかもしれない。遠くの輪郭が、山でも塔でもなく、開きかけた扉の隙間のように見えたからかもしれない。37段目を登る。坂の上に、少女はいなかった。少年は立ち止まった。いなかった。けれど、風だけはあった。風が、坂の上を通っていた。彼はいつも少女が立っていた場所へ向かった。そこは、ただ石畳が少し広くなっているだけの場所だった。足元の石畳の端には膝ほどの低い石壁があり、その向こうに、町の屋根が斜面に沿って重なって見えた。少年はカバンを下ろした。低い壁のそばに立った。町を見下ろした。屋根が連なっている。煙突がある。細い路地がある。窓がある。誰かが窓を閉める。誰かがパンを買う。犬が走る。遠くに、塔とも山とも言い切れないものがある。少年は、彼女が見ていたものを見ようとした。けれど、何もわからなかった。街は街だった。屋根は屋根だった。遠くの輪郭は、ただ遠くにあるだけだった。それでも彼は、その場所を離れなかった。風が吹いた。髪が揺れた。少年は、自分の髪がそんなに長かっただろうかと思った。少年は、自分の髪が紫色だっただろうかと思った。風がもう一度吹いた。肩のあたりで、純白と言って良い白いものがひらめいた気がした。少年は、自分の服の肩に、そんなものがついていただろうかと思った。彼は振り返ろうとした。自分の後ろに誰かが立っているのではないかと思った。けれど、振り返る前に、彼はとても奇妙なことに気づいた。彼は、何を見ようとしていたのか思い出せなくなっていた。坂に来た理由は何だったか。誰かがいたはずだった。誰かを見たはずだった。
見てはいけないと思ったはずだった。それでも見たいと思ったはずだった。その誰かの輪郭が霧の中へ沈んでいく。名前のないものを思い出そうとしているうちに、思い出そうとしている自分の方が薄くなる。少年は少女が立っていたはずの場所に立った。彼は彼女が遠くに見ていたものを見ようとした。一瞬後にはそこに少年はいなかった。代わりに坂の上に少女が立っていた。サングレスは風に吹かれながら坂の上に立ち、街を見下ろしていた。長い紫の髪が風の形に沿って流れる。濃い青とも深い紫ともつかない衣装の肩で、純白のリボンがひらめき、静まり、またひらめいた。その衣装の下から白い裾が一瞬覗き、風に翻る。彼女の金色の目は、遠くのさらに奥にある何かをじっと見ていた。山なのか、塔なのか、城なのか、天文台なのか、それとも、そのどれでもないものなのか。彼女は何も言わなかった。微笑んでいるようにも見えた。全く笑っていないようにも見えた。サングレスの足元には少年のカバンがあった。だが、それも一瞬後には空の紙袋のように風にめくられ、石畳の上を転がっていった。次に風が通った後には、もうそこには何もなかった。第6章、風の通り道。坂の下を別の少年が通りかかった。彼はまだ小さかった。小学校の上の学年か、中学校に入ったばかりか、そのくらいに見えた。片手に本を持っていた。学校の図書室で借りたものらしく、背表紙には金色の文字がかすれていた。彼は歩きながら本を読もうとして、何度も石畳につまずきかけていた。風が吹いた。少年は顔を上げた。坂の上に少女が立っていた。街を見下ろしている。長い髪が揺れている。少年は足を止めた。その姿を見た瞬間、彼はなぜか自分が今読んでいる本の続きを知ってしまったような気がした。まだページをめくっていないのに、物語の奥にある絵を見た気がした。少女はこちらを見ていない。それなのに、少年は見られているような気がした。見てはいけない、と思った。けれど、もう一度見たい、と思った。坂の上では、サングレスが風に吹かれていた。彼女の視線の先には、街があった。けれど、その横顔は、眼前の街だけを見ているもののものではなかった。少年は、そのことを理屈よりも先に確信した。街の向こうには、遠い輪郭があった。山とも塔とも、城ともつかない輪郭だった。そのさらに向こうには、誰かがかつて見たもの、見ようとしたもの、見てしまったものがあった。名前を得たもの、名前になる前に消えたもの、見ようとして身を乗り出し、戻ってこなかったもの。それらは沈むことも浮かぶこともなく、無限円の彼方で無数に折り重なっていた。少年は、読んでいた本のページを確かめずに閉じてしまったことを、一瞬だけ考えた。けれど、すぐにどうでもよくなった。彼の靴先は、すでに次の石段にかかっていた。本の向こうに見出そうとしていた眺望は、坂の上に広がっていた。